バッターボックスは8番土屋は相手に流れが傾かないようにこのチャンスをしっかりものにしておきたいですよね。さあ大量リードですがライト方向を流しました。セカンドランナータッチアップ。8番バッター土屋は、まあ、大きく差が開いてますけどどんどん点を取りに行くスピードですね。厳しいコースでした。まずは見送ります。打ちました。ファーストを取った。一塁川田、先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。前の打席はちょっとタイミングが合ってなかったですよね。ショートの横抜けた。ランナー出塁。さあそして打席には村上が入っています。さあ一打先制のチャンス。早いうちに先制して相手にプレッシャーを与えたいですよね。なるほど。そうバッターボックスには八重樫が入っています。さあ、ツーアウトにはなりましたが得点圏には追加点となるランナーを置いています。点はグループにどんどん取るべきでしたが回さないようですね。なるほど、そうですね。さあ、2球目は投げた。打った。レフトに強い打球。スタンドには届きません。セカンドランナーホーイジャンプ。さあ、八重樫ここでまだ中押しして流れを渡さないようにしたいですね。さあ、大量リードですがまたチャンス。打った。大きな打球になった。ボールはそのままフェンスに直撃。セカンドランナーホーイ。打席には1番バッター八重樫。先ほどの打席はレフトフライに倒れています。キライまずは先頭バッターを打ち取っています。初球空振りです。真ん中打ちました。ファールボール入れました。ファールボールです。追いかけますが頭を越えました。
破りました。バッターランナーは二塁。サニさん、最後の攻撃ということになりました。まあ厳しい展開であることに変わりはないんですけどね。まあなんとか。バッター、佐藤。アウトワン。さあ、そしてバッターボックスには山田が入っています。さあ、アウトカウントが一つ取りましたが、なおもチャンスは続き満塁としています。こういうチャンスを逃すと流れが向こうに行ってしまいますから、しっかりものにしておきたいですよ。変化球打った。二塁送球。二塁フォースアウト。サードランナーがホーム。山田。前の打席ではバウンドを選んでいます。ワンアウトになっています。フェンス直撃。ファーストランナー三塁回ってホームを狙う。ファーストランナー一気にホームイン。バッターボックスは7番山田。先ほどの打席はライトフライに倒れています。サイスニード、まずは先頭バッターを打ち取っています。初球打ち、センターに抜ける。西さん、さあ1点入ればサヨナラです。ヒーローが出てきてほしいんですが、どうでしょうかね。いやー、そうですね。まあ今日は誰が入っています。さあ、チャンスが続き満塁の場面。まあ、ここでつないで1点でも多く得点し